こんにちは、竹です。竹の一人朝礼です。仕事の実践力や自己スキルアップのための一人朝礼です。今日は2015年の11月の15日の日曜日ですね。この間、金曜日ですかね、金曜日に USA の、ワンダークリスマスですか、ワンダークリスマスが始まったんですけど、で一応、来週、明日ですね、明日の月曜日にちょっと見に行ってくるんですけど、まあプロジェクションマッピングですか、天使が、天使なんやったか、天使のなんとか、次3なんですね、ちょっと名前忘れたんですけど、それがね結構僕今までちょっと1、2見てるんで、すごいプロジェクションマッピングを使ってやってるんで、それとコーラスでしょ、すごいいいんですよね。まあ動画とかも撮っとったんですけど、まあ、多分今回も撮ると思うんですけど、かなり良かったんで、でまあちょっと親の付き添いで行くんですけどね親が行きたいって言うんで、ちょっとそやから付き添いでちょっと行くかなと思って、まあでも映像的には素晴らしいですね、よくできてます、もう完璧エンターテインメントですね。なかなかね、ああいうのはUSJ あたり行かないと見られないっていう感じの、やつになってますね。まあ楽しみに行ってきます、そしたら、以上です。そしたら、今日は、昨日は、マーケティング戦略の実践と改善、ファン戦略の実践と改善、あと本を読めましたね。今日は、ブログの、リストールの改善と、ブログの準備、マーケティング戦略の実践と改善、ファン戦略の実践と改善、出店戦略を考えるですね、をしたいと思います。以上、竹の一人朝礼でした。